はい、皆さんこんにちは、榊篤でございます。12月は1日の金曜日でございまして、今日はですね、このイスラエル軍ガザとガザで戦闘再開、ハマスが違反と主張、パレスチナ人29人死亡というような記事が出てますけども、これはジジドットコムかな。イスラエル軍とハマスの戦闘が再開したということらしいですね。すでにですね、ハマス側、パレスチナ人が何人も死亡しているということらしいですね。パレスチナ人29人死亡と、このジジでは出てますね。17時48分ですから、今から1時間ちょい前です。ちょっとだけ読みますと、イスラエル軍は1日、パレスチナ自治区ガザでイスラム組織ハマスとの戦闘を再開したと発表した。11月24日から戦闘を休止し、2度延長されたが、1日午前7時、日本時間午後2時の期限までに3度目の延長はなされなかった。ネタニヤフ首相は声明で、ハマスが合意に違反した。女性の人質を解放する義務を果たさず、イスラエル市民へロケット攻撃を加えたと主張。軍はガザ北部でハマスの軍事拠点を空爆していることを明らかにしたと。まあ以下続きますけど、さて、まあいつ終わるんでしょうね、これね。ほんまに早く終わってほしいしですね、まあ、人質がね解放されないとまず終わらないでしょう。イスラエルは攻撃をやめないでしょうけどもですね、解放されてもですね、イスラエルが果たしてこうかっちりとですね、こう約束を守る、あるいは約束してなくてもですね、人質が解放されたらもうそれでおしまいというふうにですね引くかどうかは分かりませんね。はい、で今世界的にですね、パレスチナ支持のデモが多いというような記事もいっぱい読みます。まあ見てますとですね、いわゆるキリスト教の先進国でもですね、パレスチナ支持のデモが多くて、日本ではイスラエル大使館の周辺でガサガエガエと騒いでいるようでございますね。おおむね世界の世論はパレスチナ同情論というものが強いような気がします。で今回イスラエルは完全にヒール、悪役側ですね。まあ長らくですね、パレスチナ問題というものはこうやって火を吹かなかったんですね。ちょろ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 とはやってましたけども、どうでしょうね、私の記憶にある限りですね、小さな戦闘は起こっていたんですけど、今回ぐらいでかいのはですね、もう1970年80年代以降なかったんちゃいますかね。そうですね、最後は1972年でしょ、第4次が。でその後ちょろちょろとはやってましたけど、今回ぐらいでかいのはなかったような気がします。で今回こう蓋を開けてみたら、やたらと世界はパレスチナに同情的ですね。まあ、ハマスではなくてパレスチナ人という感じですけどね。ハマス自体はテロ組織というふうに見なされてますし、ハマスに対してその頑張れというようなところではなくて、パレスチナ人にパレスチナ人を助けろみたいなですね、そういう感じの世論が多くて、イスラエルは攻撃やめろみたいな感じですね。でこれ多分ね、一番びっくりしてるのはイスラエルやと思うんですよ。自分たちは被害者なんだと。でこんな理不尽な目に遭わされて、千何百人もですね殺されて、しかも200何人もですね人質に取られていると、こんな理不尽なことはないと。でそれに対して報復を行っているだけなのに、なんでこうやって世界から非難されなあかんやろうと思って、イスラエル人はですね非常になんていうか戸惑っていると思います。で私もね、実は不思議でしゃあないんですよ。世界の体制って大体イスラエル側についていたんですね、世論はね。なぜかというとですね、アメリカが親イスラエルとかイスラエルを助ける側なんですね。で世論の大半はアメリカで形成されますから、アメリカの世論イコール世界の世論になりつつは なっていたというべきですかね。
ところがですね、今回蓋を開けてみたら割合パレスチナの同情論が強い一つにはハマスの候補が成功しているとなります。つまり自分たちがどんだけかわいそうなですね立場であってですね、罪のない市民女子ども浪人が殺されているかというのをですね上手に世界にアピールしているわけですね、それが一つ大きいと思うんですけども、もう一つはですねイスラエルイコールユダヤ人ですね、まあ、全くのイコールじゃないですけど、あのユダヤ人たちはホロコーストにあった悲劇の民族というですね、この世界的に作られたですね、なんと言いますか共通認識が賞味期限切れになっているということですね。多分ユダヤ人たちがですね第二次世界大戦でですねナチスにひどい目に遭ってですねおよそ600万人と言われています。600万人がですねこう犠牲になったと。でこれはもう大変なことであって悲劇の民族だと。実は第二次世界大戦で、亡くなった一番多くの民族っていうのはおそらくソ連人、まあ、ソ連人はロシア人やウクライナ人はいっぱいいますけどね、がですねあの戦闘だけで多分1000万以上は亡くなってるんですね。あと1000万ぐらいヒトラーちゃうスターリンが殺したんちゃうかって言われてますけどね、その次はドイツ人ですね、でドイツ人も2000万ぐらいは亡くなっています。まあその次ぐらいがですねユダヤ人ではないでしょうかね。ただまあひどいやられ方をしたんでですね、こう悲劇の民族というふうに言われていたんですけども、それはですね僕の年代、私61歳ですけど僕の年代より上の人たちはそれが刷り込まれてるんですね。でそこで一生懸命国を作ってですね周りのですねアラブ人たちを戦ってきたというイメージがまあ僕より上でしょうね。でところがですね今回ハマス VS イスラエルの戦いはですね、あれなんですね、初めてですねネットが普及して以降初めての本格的な武力衝突なんですイスラエルとパレスチナ側のネットというのは割合ですね、こう公平なんですね。どっちかが大量の情報をですねメディアに流すというふうな時代ではないんですね。今ね双方からネットにどんどこですね情報を出すわけでして、そうするとですね今回はですねイスラエル軍がですねガザ地区でですねパレスチナ人の女子ども老人を殺してる絵の方がたくさん出てくるわけですね。なぜかというと彼らはそれを待ってこうやって撮影してるからですね。ハマスが仕掛けたですね先月のテロはですね誰も待っていないから、そこでこう現れた画像映像動画というのはですね少ないわけです。なくはないですけどね。そうするとガザ侵攻が行われて何か悪いことをしているという絵は全部ですねガザのパレスチナ人が被害者であって、イスラエルは加害者なわけですね。それが世界中に拡散しているんでですね、世界はですね、イスラエルなんてことしてんじゃって思うわけですね。で、世界の世論を形成しているのはですね、30代、40代でして、私よりだいぶ若い。彼らはホロコーストの歴史をですね、歴史として知ってるけども、ふーんっていう感じなわけですね。特に20代未満になる以下になると、そんな知らんやんという、まあ知ってても、あの悲惨さというものを、映像や画像で散々見せつけられた僕らの世代よりかは若くてですね、そこに接する機会は少ないはずです。あのシンドラーのリストなんていう映画はですね、今から30年以上前でしょきっと。だから今の若い人ほとんど見ていないと思います。あんなね悲惨な映画をわざわざですねあれですよ、家でですねポテトチップを食べながら見たいとは思わないと思うんですよね。もっと楽しいハリウッドいっぱいあるやんという感じでしょ。それもあってですね、今ですね、イスラエルはですね、世界から非難を浴びているということではないかいなと私は思ってるんですけどね。だから今後ですね、イスラエルはですね、以前よりもですね、もっともっとですね、世界の非難を集めると思います。で、よりやりにくくなると思います。
でもある意味それはね、やらかしてることはあれやらかしてることなんで、今しゃあないなと思いますね。だからいずれ何百年か後にですね、あのパレスチナの地を追われるのはもしかしたらイスラエル側かもしれませんね。何百年何十年か分かりませんけども、はい、ということで一応ですね、このですね、時事.comのアドレスを貼っておきます。皆さんどうもありがとうございました。